冷蔵庫からこんにちは、サントリー公式バーチャル YouTuber のサントリーのむです。それとスイカです。はい、今日はですね、久しぶりにゲームをやりたいなと思ってます。あら、いいですよね。で、今日考えたのがですね、トランプの大富豪。あら、いいじゃないですか。はい、やってました。やったことありますか。水の国でもやってましたわ。強かったですか、大富豪。大富豪、富豪でしたわ。あ、2位が多いみたいな。大富豪じゃ大富豪なれないけど、富豪2位が多いってこと。私は大富豪でした。あ、じゃあ勝負しましょう。僕ちょっとこう僭越ながら自信はありますので。あら、はい、負けませんわよ。はい、やりましょう。やっていきましょう。まずは、はい、なんというか通常のルールというかオーソドックスなルールでやると。そうですよね。ね、まんべんなく揃ってますわね。これはどうしましょう。これ数字の3が一番低くて、数字の2が一番上、強いんですよ。はい、上がりました。あ、そんな、はい、目立っちゃう。あは、ベラッチャーまで。ドブンドはバスです。はい、上がりました。おー、富豪ですね、やっぱり。やっぱり地位にはなれないっていう。失礼な。なんていう方言うんですか、この言葉を慎重に選ぶと。そうですね、そこ止まりの。あと何枚ですか。あと 4枚。すべて見えましたわ。え、えーい。わあ、都落ちと。これはあのエキシビジョンなんで。抜けましょう、はい、次が本番です。はい、それではローカルルールを入れてやっていきましょう。はい、やっていきましょう。さあ、たくさんあるんですよね。そうですね、ありすぎて覚えらんないですね、これは。水の国でやったものが全部ここにあるかなっていう感じですわね。皆さんご存知のローカルルールはあるんでしょうかね。なんかコメントとかでちょっとぜひ聞きたいですね。確かに、教えてください。東京とかなんかここでは。さあ、今日か2枚入れて、これとこれとこれと、あとこれも欲しいですよね。全部こうしていって OK です。いきましょう。いやいやいや、本当にですか。さあ、みやびのステージにやってまいりましたわ。切ります。はい、え、スーッとしまう。あ、あ、うんうん、なるほどなるほど、あれですわね。あ、ちょっと飛ばさない。あ、私、ね、こうでしょうね。うんうん、うん、救急車。あれ、私ですか。切れた。救急車しましたからね。うんうん、全然釈然としないですね。さあ、イレブンバンク。あ、いいですね、いいですね、それはいいですね。何ですか。いいですよ、悪くない。これはでも動画を見ている人はノムさんの手元が分かるんですよね。そういうことになりますね。だからやっぱりその判断がいいのか悪いのかちょっと見られるんで、まあ、あの、すべてのローカルルールを入れておりますので、はい、そこを見越して今私はプレイをしているので、なるほど。皆さんにこのスーパープレイが伝わっているのかなっていう不安はありますよね。うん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 、7渡し2枚ですか。うわあ、あれ上がりじゃないですか。さ、あ、あ、え、ジョーカーが、ジョーカーが出るんですか。あわれ、あわれ、残念。だからルールをちゃんと把握しないとそうなるんですよ。ひどいですわ。あわれー、あわれー、あわれですね。もう見るに耐えないぐらいのあわれっぷりで。どうですか、この取れ高。いやいやいや。もう一戦いきましょう。あ、はい、もう一戦、はい、7、私は、はい、これで、あの、はい、上がりです。はい、さようなら。ダメだ。完全に上がったと思いました。うわぁ、悔しいですね。さあ、でもちょっと、サントリーノム大富豪いただきました。まあまあ、僕
スイカちゃん、自己紹介お願いします。いえいえ僕のミスの上に成り立ってるだけ。なるほど、では、はい、一旦この大富豪大貧民の状態で終わりましょう。さて、スイカちゃん、はい、私でも大貧民でしたけれども、そうですね、ちょっとこう、まあまあ、ね、ローカルルールを選んでいきましょうか。ちょっと分かんないルールが多かったんで、おさらいというか気になったものを見たいんですよね、天才は何ですかね。サントリー飲むって書いてありました。いやいやいや、書いてないですね。どこをどう見たらそう銃を3枚出すと、銃を3枚出すと強制的にバカが上がる。なるほど、なるほど、うん、他に何か気になるのはありますか。ホットミルクは何でしたっけ。ホットミルクはですから、温かい牛乳に溶かれて飲むと美味しいという。いやですからじゃないんです。3の次に9を出した赤い数としか出せなくなります。死の線香、これだけは入れておきましょう。はい、なんかいいですよね。4が相手をこう蹴落とすルールなんで。なんということ。怖いですよね。どうしましょう。まあでもこれくらいで、なんか結構多いですけれども、でもだいぶ把握はできたんじゃないですか。わかりました。じゃあ行きましょうか。行きましょう。どうしましょうか。あの手札は僕は悪くないですね。これでいいですか。手札はいいですね。これでうわっ、そうしましたら、そうこの辺りでいいでしょうか。まあ出しときましょう。救急車です。はい、スイカちゃんですかね。はい、で7渡しですね。1枚を選んで、はい、僕あと1枚です。はい、どうでしょう。リバース、で、あの上がりです。なんと、はい、静かに上がりましたね。なんかあの罰ゲームをやったらいいんじゃないかというあの提案がありました。しまスタッフの方から。ここでこれをモノマネです。モノマネをやる、罰ゲームで負けた方がモノマネだそうです。これは、僕のネタチョ負け、あ、ネタチョ、あ、負けですわ。私の負けですわ。あの、モノマネです。負けた方がモノマネになるんで、大富豪、あ、じゃなくて大貧民になってしまいましたね。スイカちゃんどうしますか。無視っていうやり口はちょっときついですね。私がプレイしている最中に真剣にプレイしているのにずっと喋るなんてひどいですわ。なんておっしゃってました。モノマネがどうとか言ってましたか。負けたら、雨の精さんのモノマネ以外のモノマネをしてくださいとのことです。なるほど、僕は勝ちますよ。どんと来いですわね。冷静に、いや、見えましたわ。本当ですか。私の勝利への道筋がここですわ。これでいきます。はい、こうで、おお強い。皆さんパスで、パスです、パスです。強い、いきます。はい、なんでしょう。わあ、革命、死の戦国。笑い方、ま、魔女じゃないですか。笑い方、いきます。魔女だな。ええ、で、僕とどうすればいいんですか、これ。スイカちゃんも大貧民です。パスしかないですよ。うわー、大貧民ですわ。さよなら、スイカちゃん。私、大富豪です。うわー、これどうなんですか。やりました。同点ですよ。これ、延長戦じゃないですか。ただ、ただ、大貧民からスタートする僕はだいぶ不利ですね。え、あ、天才って何でした。何でしょうか。キリリンですか。あの、大貧民コースなのではないでしょうか、私。いや、まだわかんないですって。こうしておくべきではないですか。これ、あの、モノマネがかかってますからね。うわっ、うわっ、何を選ぶ。でも、これでもし、はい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 、デラッチョの持っているカードを捨ててしまったら。あー、確かに、12分の1で、デラッチョ13分の1か。デラッチョ、お願いします。あ、あ、ダーン、宮川内ですわ。やった、ちょっと、これは、これはノーカウントですわ、スイカちゃん。やった、終わったら呼んでください。わあ、負けました。でも、でも、これ結局、僕の勝ちですね。ちょっとこれはついてないのではないですか。ということで、モノマネはノムさんですね。あの、い
ろんなローカルルールがあって本当に楽しかったですよね。そうですね、うん、思ったより多かったですね、覚えるの大変ですね。そうですよね、うん、まあ私はバッチリでしたけれども一番好きなルール何でしたか、ちなみに。一番好きなルール、うん、何でしょうか。僕はやっぱ銃捨てです。ジュース系、はい、七渡しでしょうか似てますね、好きなカードが。そうですよね。いや、しかしながら私の死の宣告はピシッと決まったのではないでしょうか。そうですね、スイカちゃんが大富豪から大貧民にドカーンと落ちて動画もそこでパシッと終わって、この後はスイカのモノマネということで。いやいや違いますよ、ノムさんがポイントに負けてます。皆さんお楽しみに、うん、あ、出た最近そういうなんか僕の話を無視して話し続けるっていうのが、あら、無視してるように感じますか。全部ちゃんと聞いておりますわ。ちょっとメンタルがちょっと持たないかもしれませんね。全部ちゃんと聞いております。この後はノムさんのモノマネです。はい、では全部聞いてますわ。ごきげんよう。ごきげんよう、うん、モノマネをします。大富豪のテーブルにいた緑の生き物、君の番だよ。以上です。どうですか、君の番だよって言ってました。28点です、ね、わー、思ったより高くて嬉しいです。いやいや高くないですよ君の番だよ。